ご機嫌いかがですか？矢口清春です。曲ナビ、今回はダン・フォーゲルバーグに関してです。1951年にイリノイ州に生まれた彼は、ジャクソン・ブラウンやジェームス・テイラーといった世代とはちょっと若い新しいアメリカのシンガーソングライターとして登場し、1979年のアルバム「フェニックス」からのロンガーのヒットでようやく一般的な人気も確立しました。1980年の終わりに発表したクリスマスソングは、12月24日クリスマスイブの夜に再会した恋人との懐かしく、そして胸がちょっと痛くなるような、そんな心情を綴った素晴らしい曲でした。その曲も含むアルバム「イノセンテージ」を象徴するような曲で、アルバムも大ヒットとなりました。残念ながら2007年12月に彼は56歳でがんのため世を去りました。しかしその曲が指し示した本当にみずみずしい魅力というのは決して変わることはありません。そこでクリスマスの時期にずっと彼のその曲を紹介していこうと考えています。そこで今年も12月24日の夜 X ビートで懐かしき恋人の歌 Same Old Lang Syne をご紹介しました。曲ナビ、今回はダン・フォーゲルバーグに関してでした。それではまた。